皆さんこんにちは。 TBS の人気アナウンサー安住紳一郎さん、中居正広の金曜日のスマイルたちへや、情報セブンデイズ、ニュースキャスターなどの数々の番組でアナウンサーとして活躍しており、2022年は東京オリンピックのキャスターも務めました。安住さんは現在も TBS の局アナとして大活躍しており、独立してフリーになってもきっと仕事に困らないほどの人気と実力を兼ね備えていますが、どうしてフリーにならないのでしょう。それには驚きの理由があったようなのです。今回はそんな安住紳一郎さんについてお話ししたいと思います。また動画の最後には現在の安住さんの驚きの役職名を公開しますので、ぜひ最後までご覧ください。それでは安住紳一郎さんのプロフィールからご紹介します。本名安住紳一郎、生年月日1973年8月3日、身長174センチメートル、出身地北海道帯広市。安住さんは小学2年生まで網走郡で育ち、小学生の頃には地元の野球チームに所属していたそうです。その後は葛西郡目室町へ引っ越し、そこで育つことに。目室町立目室中学校を経て北海道帯広白洋高等学校に進学。高校3年生の一時期は親の仕事の都合で一人暮らしをしていたそうです。その後は予備校に通いながら1年間浪人し、明治大学への入学をきっかけに上京しています。安住さんは姉が教師だった影響で国語の教師を目指し、在学中に中学校の国語科教諭の教員免許を取得しています。卒業後は教師として就職する高校も決まっていたのですが、大学の掲示板でアナウンサーの募集をたまたま見つけ、教師とアナウンサーには1対多数のコミュニケーションという共通項があり、教師になるための勉強につながると考えた安住さんはアナウンサー試験を記念受験することにしました。 TBS、 日本テレビ、フジテレビ、テレビ朝日のアナウンサー試験を受け、日本テレビは書類選考で不採用、テレビ朝日は最終選考前に不採用、 TBS とフジテレビは第一次を通過したのですが、フジテレビは人事部長への連絡が遅くなったことで不採用となり、TBS のみ最終選考で合格を果たします。1997年4月にアナウンサーとして TBS に入社した安住さんは、入社後は花丸マーケットやさんまのスーパーからくりテレビなど数々の番組に出演し、着々と頭角を現していき、人気アナウンサーへと成長していきます。2005年から開始された好きな男性アナウンサーランキングでは第1回目より5回連続で1位を獲得し、2009年には殿堂入りするという快挙を成し遂げています。丁寧な言葉遣いの中に時折見せる毒舌が持ち味で、人気に定評がある安住さんですが、機転を利かせた対応やコメントもたびたび話題になっています。新情報セブンデイズニュースキャスターでフィギュアスケートの金メダリストである羽生結弦さんへの生放送インタビューが行われた際、安住さんの神対応に称賛の声が集まったことがありました。それは羽生さんが一般の方からの質問に回答していくという企画で、最初はフィギュアスケートに関する質問が続いていました。しかし中には結婚にまつわることなどプライベートな質問も含まれていたそうです。すると安住さんは、現役のアスリートに聞くべきではない質問も入っているとし、羽生さんに対して答えなくていいと思いますとすかさずフォローしたのです。安住さんのこの対応に好感度がめちゃくちゃ上がったなどとネット上では称賛の声が上がりました。こうした対応は安住さんだからこそできるもので、毒舌と低姿勢の絶妙なバランスが現在の人気の秘訣のようです。人気のあるアナウンサーはフリーになることが多いのですが、安住さんはフリーにはならず会社員の道を選んでいます。安住さんは社内で生き残るためには平均的な人間ではなく独自の道を進むべきだという考えのようです。そのためメールやファックスは見ず、会社にかかってきた電話も出ないと言います。さらに上司は愚か、社長の言うことも聞かないという方針で働いているそうです。そこだけ聞くとちょっと信じられませんよね。その一方で TBS に対する愛はとても深く、2012年より総合司会を務める輝く日本レコード大賞の仕事を1年のご褒美であると表現し、 TBS には音楽番組を作る上でトップクラスの技術があるとも語っています。また安住さんはとても堅実な性格で、500円貯金で230万円も貯めたことがあるそうです。そんな性格だからこそ、不安定なフリーアナウンサーより企業に属することで
安定感のある会社員を選んだのかもしれませんね。そんな安住さんには結婚の噂はたびたびあるのですが、まだ結婚はしていません。なぜ結婚しないのでしょうか。とあるバラエティ番組では自身の恋愛観について語っていた安住さん。好きなタイプは男性に頼るタイプではなく自立している女性だと話しており、高校から自炊していた女性や親元を離れるのが早かった女性に大変興味があると明かしています。その他にも気が強い女性やはっきり物を言うタイプの女性が好きとも話しています。そんな安住さんがこれまで独身を貫いている理由は、自分で決めている生活のルールが原因ではないかと言われています。ある時安住さんは自身の生活のルールが細かくて厳しいので、それについて来られる女性があまりいないと明かしていました。例えばテレビ番組の録画は番組の開始ちょうどからではなく、始まる前の CM を3つくらい入れてほしいというもので、その意図はどういう助走を経てその番組のオープニングを見ているのか察してほしいからと話しています。 CM をスキップする人の方が多い中で、普通の感覚ではこの依頼はなかなか理解できないと思います。安住さんはこういったルールが細かすぎるために 2,3 人の女性に去られたと明かしました。確かに相当理解のある女性でないと難しい生活かもしれませんね。独身生活について安住さんは、寂しいって感じはないですが、たまに日曜日の午後4時半くらいに涙が出そうになる時がありますと語っています。人間誰でも寂しいと感じる時はありますよね。特に翌日が仕事になる日曜日の夕方は多いと思います。安住さんに理解のある素敵な女性が早く現れることを願っています。これまで幾度となくフリーアナウンサー転身の噂がささやかれてきた安住さん、彼ほどの実力があればフリーになった方が会社員である局アナよりも年収は上がるはずなのに、独立しないのはなぜでしょう。それについては2006年に出版した著書で次のように綴っています。矛盾や過剰な要求にやりきれなくなる時もあるが、逆に局アナだからこそ会社や同僚に関わり合えることもたくさんある。テレビに出る仕事という前に一放送局員であるということが誇りでもある。組織に属することでその一員であることは安心感だけでなく責任感も芽生えます。またサラリーマンとしての肩書きを持っているから刀を抜けると話す安住さんは、出演者として不満があれば企画会議にも同席させてくださいと自分の意見を上に主張できることも局アナのメリットと明かしています。そんな安住さんもフリー転身を考えた時期もあったようですが、 TBS がそれを引き止め肩書きと破格の年収を用意して説得したと伝わっています。実際に2019年、 TBS 初となる2階級特進を受け、部次長から局次長に昇進しています。安住さんの現在の肩書きは TBS テレビ総合編成本部アナウンスセンター局長待遇エキスパート職に着任しています。 TBS 社内でも高い評価を得ている安住さんは、現在3つの番組の生放送を週6日も担当しているのはご存知ですか。この多忙さはアナウンサーだけでなく日本中を見渡してもトップレベルの忙しさではないでしょうか。土曜日は新情報セブンデイズニュースキャスターの司会を務め、日曜日は TBS ラジオの冠番組安住紳一郎の日曜天国の生放送に出演。さらに2021年10月からは平日朝の帯番組ザタイムが始まりました。月曜から金曜までの放送ですが、安住さんは月曜から木曜までを担当しています。しかし安住さんは会社員なので1週間毎日生放送に出演すると労働基準法に違反してしまいます。ですので過重労働防止のために金曜日は休みにして月から木曜の出演という異例の出演形態を取ることになったそうです。それでも週に6日かつ異なる時間帯での生放送は激務に間違いありません。なんとか体を壊さないようにしていただきたいと思います。いかがでしたか。今や不動の人気を持つ TBS の人気アナウンサーである安住紳一郎さん、体調には十分に注意していただき、絶対に無理な働き方はしないでいただきたいと思います。そしてこの先もあえてフリーにはならず TBS の人気アナウンサーとして活躍し続けていただきたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録と高評価もぜひお願いします。それではまた。